スペルビアのアルスの寿命は末期と言われておる。これ以上体内のエーテルエネルギーを放出したらどうなるの？関節が自重を支えきれなくなって崩壊する。そうか、あの光る柱だ。さっき柱が一本崩れた時、マルベーニの力が一瞬弱まった。つまりあの柱をぶっ壊せばアルスたちは解放されるってこと？多分ね。光、行ける？私たちから見ればあの2体は止まっているも同然か。でもどうやってあそこまで？それだったら明暗があるもん。やったか。止まった。ボーンのやつやりよったで。なんで？何こんなところでチンタラしてやがる。ニナ！その声、サタ！あんたがそれを？真と滅を追うんだろ。早く行きやがる。なぜあんたが？さあね、わかんなくなっちまったよ、サタ。俺はこの世界が大嫌いだ。特に人間ってやつがな。あんただってもともとは。けどな、大好きな奴らもいたんだ。お前らを見てるとさ、あいつらを思い出してな。もしあの時あいつらが世界を駆け抜けてたらどうなってたのかなってさ、そう思ったら。もう分かんなくなっちまった、サタヒコ。ボン。ん？この世界は好きか？なんだよいきなり。正直に答えてくれ。好きさ。不安なことはたくさんあるけど、それ以上に素敵なこともたくさんあるからね。ワイのことは？は？わ、まさかの愛の告白か？え？アホ、人間のことは好きかっちゅう意味や。なんだ、焦った。何焦っとんねん。で、どないなんや？難しいな。楽しいこともあるけど、喧嘩をすることもあるし、会長みたいに憎ったらしいやつもいるしね。確かに。でもそういうのもひっくるめて人生って言うなら、やっぱ好きかな。だって出なきゃ今の俺はここにいないだろ。自分好きすぎるだろ。そうか、ボンらしいな。安心したわ。お前はその答えを持っているというのか。シーン！義経、弁慶。シーン、ニア。何？あんたの力でシンを。ああ、応急手当てでよければ。礼なんて言わないからね。レックス、義経を。わかった、やらせるか。義経を離せ！すべてのコアは神の言葉は私のものだ！
ニア、二人を頼む。わかったよ。シン、なんでレックスたちのとこに行った私を殺さなかった？悪くなかったろう。信じたドライバーのブレイドになることは。シン、俺もかつては。レックス、滅を止めるんだ。あいつは探している自分というもの。お前の答えを聞かせてやってくれ。シン、私こそあなたが望んだ存在であったはずだ。あっぱれじゃったな、シン。シン。